絶対とは言わないけど、アレルギー性皮膚炎の可能性があるんですね。はい、うん、でその中にさ、アトピーとさ、うん、アトピーっていうと、あの環境、ハウスダストマイトとか、うん、あと食物、うん、食物アレルギーの場合もある、うん、で、割合としたらこっちの方が多いとは言われてるんだけど、うん、猫はまだそこまで分かってないんですよね、うん、で、この子だけさ、違うご飯なんてできないよね。ちょっとね、金額的にね難しいよね、うん、でも本当は低アレルゲンのご飯を食べる、もしこの子だけしか買ってないんだったら、うん、そう、食事療法をしながらアトピーの注射が割と反応はいいかなと思います。お話だけでだから、だってさ、何匹だったっけ、全部で何匹いるんですか、ね、今7匹、全部で7匹でしょ。でそのうちのこの子を合わせて何匹皮膚がこういうのが出てるんでしたっけ、5匹でしょ。すごい確率じゃないですか、うんうん、あと5匹いるわけ、なんちゃうか、あと6匹いるのか、うん、出てないのがちゃちゃと。でも、あんな風にこんな口になってるのこの子だけ、この子だけ。で、あのこういうかかとのみたいな皮膚病が他の子にはあること。うん、わかりました。まあ、で、そういうことでさっきのアトピカっていうお薬なんですけど、これは成分はシクロスポリン、うん、でも元々は免疫抑制剤なんですよ。だから免疫抑制剤ってことは、例えばですね、このシクロスポリンってね、人間が腎臓移植するとさ、他人から腎臓を持ってきた時に絶対免疫反応が起きるじゃないですか、うん、でその時に前もってこれを投与する、うん、でこのシクロスポリンがワンちゃん このアトピーとか、うん、猫ちゃんのアトピー、特に猫の方が効くんですよ、犬より、うん、で猫でこれが効く子の場合はだいたい2週間ぐらいで良くなってくるからさ、患者として。だからとりあえず抗酸球は出てなかったけど、白血球、抗酸球分かんないやーってとかちょっと1個だけあった。でもそんな抗酸球性のそのバーって出てるわけじゃない、うん、もっといっぱい出てるからさ、うん、ただたまたまもうだってさ、表面がペロペロ舐めたりさ、雑菌が入ってね、はいはい、でそうやって抗酸球は出てないだけかもしれないからさ、奥の方を別に削ったわけじゃないから、表面だけだからさ、1個くらいやったりする、表面をちょっと綿棒でかなり強くこすっただけなんで、出ないだけかもしれないんですけどね。だから治療的診断でちょっとこれ1回、そう、安い薬ではないんですけど、ちょっとやってみてください。 0.3、 まあ 0.3 でもいいですけど、できればもう気持ちいい、うんうん、1日1回ね、1日 0.3、 1ml を1日で時間固定してね、うん、やりながらねやっていきましょうか。これがタマちゃんね、ちょっと汚いですね、タマちゃんのですね、はい、はい、でもう一人いますよね、このがチャコちゃん。はい、じゃあチャコちゃんここに持っててください。チャコはまだ